交代をしてします。武藤義郎選手に代わりまして大崎亮選手がいます。背番号25、ディフェンダー大崎亮。ご覧のように3対1でヴィッセル神戸が勝利しました。両チーム選手の一心団体へ大きな拍手をお送りください。Thank you.